真似よ響け。我らは誇り高き最下数。お前はこの後我らの久しぶりだな、宝女。まだその傭兵に頼っているのか。うるさいわい。わしは徳川についたんじゃ。貴様なんかにもう負けんわい。覚えておるか、風魔。あやつは城を攻めた張本人じゃ。どちらが上かは分かるな。楽な祈れ。次なる世代に語り継がれるために。我らは鋼、しなり、そして俺のもの。これ以上南極、我らは乗り越えてきた。所属する軍が異なった。それだけのことだ。自分が彼の名を継承する。いざ続け。ああ、こんなところに隠れてやがった。クーマミ、さては目を開けて寝とったな。お前は死を恐れる。金のみで動く傭兵め、信念に誇りのないお前が我らに勝てるのか。なんて生意気な女子じゃ。風魔の力を見せつけてやるぞい。傭兵よ、お主はそれで満足か。一つの国を滅ぼしたことに。雪辱を果たしに来たというわけか。そうじゃとも、あの日の恨みは忘れんぞい。北条はとめ、伝説の知らには手を焼いた。我らは最下手、そのと力を思い知れ。脅しは効かない。一体いつ理解する。疲れておらんで決まらんか。
はそれを踏めはしない。負け、誇りから気がたがる。わかるか、お前は我らの導火線を灯した。金子など強化を図る物差しでしかない。どうした、ずいぶんと気合が入っているな。私は長すぎる、そして宇宙